Hello everyone, I'm Rina from Ekanahia. Ekanahia no Desei Yokuso. Okay, so today we're going to learn how to answer a question for does this train stop at 何々? Okay. はい。では今日の、お題は何かと言いますと、皆さん、結構英会話の部屋のレッスン動画でも、道案内の動画を配信しているんですが、はい。結構そうですね、街中にいて道を聞かれる、でその言い方っていうのをやったと思うんですが、でもたまに電車の中とか、で聞かれる場合あるのではないでしょうか。電車の中とか改札の中とかで、そうすると急に文章とか出てこなくなっちゃったっていう経験がある方もいるかもしれません。はい。で、やっぱり、これから外国人もたくさん増えるので知っておくといいですよね。はい。なので今日は、外国人にこの電車は、どこどこ駅に止まりますか？で、その返し方を、ちょっと勉強していきましょう。Okay? はい。では先ほど私さらっと言ったんですが、まず外国人に、この電車は、どこどこ駅に止まりますか？はい。っていうのをどのように使えるのかっていうのをしっかり勉強しましょう。Okay? はい。まず、ここですね。Does this train stop at どこどこ？はい。例えば、ここが新宿駅ですね。はい。で、止まるは stop。で、どこで止まるか at 新宿。Okay. で、主語はこの this train ですね。Okay. はい。なので、この流れになります。Does this train stop at 新宿？これが、この場所が変わるだけで他の目的地になったりします。例えば、Does this train stop at 上野？か、Does this train stop at 渋谷？か、はい。ここが変わるだけですね。はい。Okay? で、答えるときなんですが、止まるときには、まず一つ目簡単な言い方としては、Yes, it does. Yeah, it does. はい。止まりますよっていうのが、この it does で、ここで補われています。Okay? はい。で、あともう一つとしては、結構日本語で言うときは、止まりますよ。3番目ぐらいの駅です。ここから3番目ですよ。はい。感じは結構優しいので、そこまで言いたくなると思うので、そこもちょっとカバーしていきますね。はい。では、さっき Yes, it does だったんですが、今度どのような形になるかというと、まず Yes。はい。止まりますということですね。Yes。で、じゃあ、例えばここから3番目の駅です。はい。になった場合はどうなるかというと、It's the third station from here になります。Okay? ここから3番目の、駅ですという形ですね。It's the third station from here. Okay. はい。で、ここが、2番目だったら It's the second station とか、次の、駅っていう場合には It's the next station. It's the next station from here. っていう形で、ここを変えるだけで何番目です。何番目の駅ですっていう説明はできます。Okay? はい。では、じゃあおさらいしてみましょう。Okay? まず聞かれるのは Does this train stop at 新宿？Does this train stop at、横浜が、はい、ここが変わって、この前の文章は大体同じで聞かれます。はい、で、答え方としては、Yes, it does. はい、止まりますよ。っていうのと、じゃあ何番目に止まりますよ。っていう場合は、Yes, it's the third station from here. 3番目の場合は third station ですね。4番目の場合は fourth station。5番目だったら fifth station。はい。という形になります。Okay. Okay.
では、この形をそうですね、使って、自分で5回、6回、7回、8回、10回ぐらい練習をして、いざ聞かれた時にも備えておきましょう。Okay? はい、では、ちなみに次の動画では、そうですね、必ずしもその外国人が乗っている電車がその外国人に来た目的地に止まるわけではないと思います。もしかしたら皆さんもその経験あるかもしれないので、乗り換えるパターンの説明の時などを、紹介していきたいと思います。Okay, so please look forward to taking the next lesson too. Okay, では、I'll see you next time. See you.